本日はホタルイカと菜の花のペペ玉スパゲティを作っていきます。ちょっとこれカツオだしとかね、そしてあの七味とか入れてアンチョビとか入れながら工夫をしていきます。まず菜の花を切ります。でニンニク、まあ、適当な大きさにスライスしていきます。でペペ玉にするんで一応卵をスタンバイしておきます。で菜の花湯がいていきますね。一応湯がいた方が緑が綺麗になるのと、ちょっと芯のところがあんまり硬くならないように、あんまりねあのフライパンの中ですごい炒めるわけではないのでさっと湯がいておきます。そしてアンチョビやっぱり深みが出ますね。でパスタ湯がく用の湯を沸かしていきまして、その間に具材をいきます。オリーブオイルですね、たっぷりめにいきました。でニンニク、ちょっと弱火でね、あのニンニクの香りをオリーブオイルに移していくというやつですね。でアンチョビの香りもオリーブオイルに移していく。美味しいオリーブオイルを作るっていうのがもう最大のポイントではないのか。さあパスタ湯がいてる間にホタルイカですね、いきましょう。まあ、ホタルイカもこれじゃんじゃん炒めるって感じでもないんですが、ホタルイカに火を通して、さっと和えていきたいんですが、これホタルイカね、本当は目とかを取った方が、目のとこ硬いんでね、目取った方がいいんですけども、一個一個取るのめんどくさいんで、もうまあ食べれなくはないんでいっちゃいます。で菜の花を投入します。もうこうしたらもうほぼね軽く熱を入れながら和えるのみって感じじゃないでしょうか。で一応塩コショウちょっと多かったかなと思ってますが、でカツオだしですね、一応ちょっと和の食材入ってますんで、一応このカツオだしで全体のバランスを整えて、ちょっと隠し味っていう感じでしょうかね。でパスタちょい固めぐらいで揚げていきます。でも軽く和えて、そしてこの菜の花とホタルイカのペペ玉最大の難所、卵投入です。ペペ玉本当にね、この卵の火の入り加減でどんなペペ玉になるかっていうのがこれ決まってくるんで、本来なら鷹の爪入れるんですが今回七味です。ほんとね、もう今これ余熱に多分してますね。これね、卵の火の入り加減を見ながらこうあえて、よしここっていうところで止めます。そしてお皿に盛り付けます。いただきます。食うとこ取られるってすっごい恥ずかしいよね。ちょっと七味入ってます。ちょっとはい、上手に作ってるわ。すごいちゃんとした伸び伸びじゃないです。
ドビドビのとかでおばあを思い出すのね。おばあのパスタを見るなあ、おばあのパスタ。ちなみにこれは誰かこんなのやったことあるの誰かで、これは前回はジュニアさんです。あ、そうなんや。たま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 ですね。ジュニアの時は何、ジュニアさんの時は麻婆麺を、お前の中で千原兄弟は麺のイメージなの。確かにね、そういう、別にそういうわけじゃないんですけどね。そうなんや。じゃあ何をやってんのよ。さすがに一人分だけだから作らへんよ。いや、作りますよ、全然。俺、基本え一人分の方です。自分の分だけ。はい、これはすごいな。自分の分だけ作りますか。ありがとうございます。大丈夫です。